ナミさん、おはようございます。いいじゃないですか、パン教室。いろんなコンセプトでね、されたらいいと思います。これでいいかな。広瀬さんはね、確かね、新宿かどっかでお店をされてたんですけども、確か、東京のどっかだと思うんですよ。ただ福島原発の事故を境にですね、原発反対の運動に入って店を閉めて、店を閉めた後にもうオンラインのこう家庭でできるパン教室を始めたんではなかったかなと思うんですよ。でそのまあなんていうんですかね、まあ、第一線から退いたことはそういうふうな形で知っていて、リアルからネットへ、リアルで一流の腕とね。で肝心なのが、広瀬さんっていうのはマインドセットがすごいんですよね。マインドセットがね、人の本当に、ね、人間の人格を変えるぐらい人間改造機なんですよね。だからその厳しさと優しさがすごくいいなと思ってちょっと紹介してみたんですけども、私もねそんな深く知ってるわけではないんですよ。ただやっぱりすごい人だなと、パン業界にも本当にこういう人がいるんだな、だから業界関わらず本物は必ずいるっていうふうな形でね、まあパンっていうことに、まあ、反応してちょっと紹介してみました。まあ、ナミさんのやられるように今お話しくださったようにされるのがいいんじゃないですかね。いろんな角度で切り口あると思いますし、まあ、ちょっと一種気楽にっていうかね、でとりあえずパンは作れるようになるというのを、十分納得できますしね。ナミさんが無理なく自由に活動されることを私も応援しておりますんで、またね、私の速稼塾のポータルサイトの方で紹介できるものがあれば、どんどん URL を送っていただければと思います。まあ、春になりますね。今日もね、うちの大和くん、新学期で登校してきました。かわいらしいですね。今日はね、久しぶりにお迎えのバスが来たんで、乗るときに泣いちゃいましたね。で、インターナショナルスクールなんで当たり前なんですけども、日本人のスタッフさんじゃない方もいるんですよね。やっぱりそうなると対応がちょっと違ったりとかね、あと何ですかね、私から見てもそうなんですけども、子供からしてもそうだと思いますけども、まあ、最初しょうがないと思いますけども、やっぱちょっとね、日本人ではない方は結構彫りが深くてちょっといかついような人が多いのかなと、女性でも。まあでも本当にね、そういう方だからなんだってわけじゃないんですよ。だからこう表情になれるのに、特に日本人は単民族人種ですから時間がかかるんじゃないかなと思いましたね。まあ、それはね、あ、本当にこういう心自分にもあるんだなっていうふうに今日感じましたね。今までずっとね、日本の保育士さんが、日本人の保育士さんが迎えに来てくださったんですけども、今日はねちょっと違って言葉もあんまり出てなかったんですよ。で、ちょっとね、対応もいまいちだったかなと思いますんで、これを機にお互いに育っていければなというところですね。まあ私もね、自分の選択で信じて任せてますんで、まあケチはつけないようにね、でもやっぱりお互いに育っていきたいなと思いますんで、いい方針でありたいかなと思っております。ということで、春はいろんなものがスタートしますよね。ナミさんもレシピ作ってるみたいなんで、レシピの作ってるところみたいなのがね、もしかしたら公開できるかもしれませんけども、企業秘密かもしれないですね。ということで、これからもよろしくお願いします。いつもありがとうございます。いらっしゃい。